ほら、先ほどの続きです。こんなところ走ってます切り通しだね。相変わらず道も悪いし、おおおお、すげえ、これはすごい。ほら、これはまさかヨーロッパでこんな風景のところを走るとは思いませんでした。いやいやいや、そしてサオレハクスからすでにもう10キロ下ってます。標高は先ほど1300メートルから下がってきて980メートル。かなり下ってきました。そして田沢がなぜかこの凸凹道をガンガンチャリンコで進んでいくので、どんどん離されてしまいます。僕はちょっと荷物が怖くてそんなに飛ばせないんですが、あいつはなんかすげえ速いです。大丈夫かな。いやいや、すごいです。相当画面が揺れてますが、それぐらい悪路です。お、どうやら川があるようですね。ちょっと開けました。リオタ城って書いてありました。ああ、シャンプーしようか。本当だ。何してんだこんな